シャララララ、シャララララ、日曜日よりのしシャ。どうでしょうですね。せーの、シャローン。ウクレレフレンズの皆さん、こんにちは。今日はなんと吉田さんとのコラボ第2弾でございます。イエーイ。あのね、もうすでに吉野さんのチャンネルの方の撮影は今終わっていまして、すごいそれもね、楽しいウクレレ沼の住民が大好きな動画になってますので、ぜひぜひリンクから飛んでみてください。私の方の動画では吉野さんと一緒に一曲弾きたいなと思ってるんですけど、はい、なんかね、歌レレを、この曲をウクレレでやりたいってなった時に、なんかどういう手順でやっていくのかみたいなところもざっくばらんにお見せしつつ最後に完成形の演奏を一緒にできたらなと思っております。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いしますでね、今日弾きたいのがコード譜を書いて持ってきたんですけど、日曜日よりの使者、はい、ザ・ハイローズの曲で、この曲すごく嬉しいのが C コードと F コードと G コードっていう簡単なコード3つで弾けちゃう曲なんですよ、3、だいたいね、4からとかね、そう多いんですけど、3でいけて、はい、なんか初心者でもすごく弾きやすくて、歌も楽しくて、ウクレレに合う曲なんで、これを一緒にね、歌いたいなと思ったんですよ。はい、ちょっと原曲一回聴きますか。みんなが楽しく弾いてるのは聞いたことあるんですけど、しっかりフルで聴くってなかなかないかも。そうですよね、多分年代が多分80年代とか90年代かな。癖強めなんですよ、最初、っていう感じの原曲です。ありがとうございますこれをどうやってウクレレでやっていくかっていうところを組み立てていきたい。今から始めるぞみたいな、ゼロの状態からっていう感じ。リアルですね、すごく。リアル。ちなみになんですけど、はい、歌で初めにこう、構成を確認していくことが、この曲が原曲だと何分あったかっていうのを、ちょっと先に。なるほど。今6分あります。6分だとやっぱり、どのような場面においてもちょっと長いかなって感じる分数というか、タイムではあるんですね。もちろんその原曲に沿ってやったりとか、例えばこれがアンコールになったりとかってなると、6分は全然長いと感じる人は全然少ないと思うんですけど、アンコールとかだと、そうそうなんだ。結局その、例えばなんですけど、今日は来てくれてありがとうございますとか感謝を述べたりとか、皆さんと一緒にこう歌う時間を増やしたりとか、なるほど、っていう風にやってると楽しいですもんね。読んじゃ収まりきらないちゃったりするので、そっか、場面に応じて、じゃあその長さっていうのは、そうですね、なので、これ個人的な考えではあるんですけど、だいたい4分ぐらい前後まで絞れたらいいなぐらいではいつも。なるほど。飽きも来なければ早く終わりすぎたこともないみたいなところですかね。勉強になります本当にこう時と場合にはよるので、あくまで参考として見ていただけたらなと思います。はい、っていう風になってくると、ちょこちょこ削った方がいいなっていうのが出てくるので、そう最初で、ずっと聴いてると似たような場所っていうところはどんどん省いていけるかなっていうものがあります。そうですよね。結構繰り返しが多いから少し省いていくっていう風に考えると、例えば最初の入りのこの歌いにくいところあるじゃないですか。はい、それはちょっともう2人でやったりするときはなしでもいいのかな。全然なしでも大丈夫です。本当ですか？これ、なしにしたかったらなしにしてもいいし、例えばなんですけど、こうずっと同じストロークで「ダダダダマナナ1234」っていう風にずっと同じコードで続いていく曲の
唯一自由にやってる場所そっかとも取れるんですよ。そうだから残しといた方が、残しててもこう違いを出す、変化をつけるっていうことで言えば、ここは割とお互いじゃ自由に歌ってみましょうかっていうので、うん、シーコードジャカジャカって弾きながらこう挨拶代わりにこう掛け合うっていうのもまた面白いかな。そうなんですね。これ本当に好みですね。じゃあちょっと残しでいきますか。ちょっと残してみますか。楽しいんですよね。こういう風にこうなんだろう、どこを削ってどこをこう残すかみたいな。楽しいですね。はい。A メロ B メロでいくと、が A。たどり着いたのは、うん、これが B、 B とすると、はい、します。はい、これ B、A の、B ですね。なるほど。ってなると今、うん、A、B、A、B が2回ある状態なので、うんうんうん、ここを削ったらいいんじゃないかなと思ってます。あ、なるほど。で、この B メロって結構そのどっちかっていうと知られていない方のメロディーじゃないですか。そうですね、あんまり、うん、もう2回目の B はもういいのかなと思うので、確かにしっかり B をバッと消しちゃって、うん、で、感想、レンさんが入るじゃないですか、はい、そしたら落ちサビなんでじゃらんじゃらんっていうのは、うん、ゆっくりこのままゆっくりいって、日曜祈りの使者でシャララからみんなでこうまた終わって終わるみたいな。なるほど、うんうん、いいですね。それ構成にすると、うん、これでだいたいここが半分になってこれが消えるので、だいたい1分ぐらいはここで削れるのかなっていうのと、なるほど、あとはこっちが多分あそこまで引き伸ばす、最初のうわわわわわがあそこまで引き伸ばさないのであれば、まあ、ちょっとここでもまた、うん、ギュッと縮まるかなっていうので、じゃあちょっと短くもなり、うん、なるほどいいですね。ありがとうございます。こんな感じでさすがですね。もう早い、一曲聴いたらもうここがっていうのがさすがですね。だいたい J-POP って1番2番でサビサビ終わりみたいなのが、結構そういう分かれてるんですけど、うん、2番はもうガッツリ抜いちゃうっていうのもあります。なるほど。そう、雰囲気で変えたり、あとはその歌詞の意味で2番って結構重くなっちゃったりとか具体的になっちゃったりとか。何ですか2番って世界観変わりますよね。変わります、歌詞の内容がそうそうそう、だから2番まで聴かなかったら、なんだろう、明るい歌だと思ったのに、急に暗い影を落としますよね。そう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 それがまあドラマチックでいいんですけどそうなんですよ、うん、なんか全体を通してやっぱ聴いてほしくて作り手側は作っていると思うんですけど、うん、例えば自分のこう、まあ、カバーを演奏する場において、うん、ここは抜きでこう明るい気持ちを持って帰ってほしいなみたいな時は、 あえてここをカットしたりとかは、なるほど、すっごい勉強になる。ちょっとだけですがしてます。2人とか3人で歌う時において自分ここ得意とかあるじゃないですか。今日で言うと私はあまり B メロはちょっと不安だなっていうのがあるので、ここは姉さん歌ってくれますか。じゃあ B メロ私担当させていただきます、うんうんうん、ここどうします、ここ吉野さん聞かせてくれんのか、それとも今でも聞いたばっかりだからきついのか、どうなのこれ時間があれば、うん、コピーに寄せて、うん、原曲通りにメロディー弾くっていうのもいいんですが、うん、拍通りに歌わないっていうのを大前提として、うん、自分でメロディーをもう変えてしまうすごいっていうのも一つ手だとは思います。じゃあ吉野さんそれお願いしますわかりました。もう吉野さんも好きに歌う、ね、ここ君は君こそはってあるじゃないですか、うん、ここからは2人で何か歌ったら面白いかなと思ってて、チャ、うん、もいい、あ、チャいいですね。いいで
ですね。うん、茶で、茶でいきましょうか。吉野さんはその茶の間はなんかお得意のピロピロを得意なわけではないですね。高音部分のちょっとハイコードで弾いてるんですか。そうですね、どうしてもね、ほぼ同じ音で同じストロークだと、すごくなんだろうな、存在感がすごくなっちゃう、出過ぎちゃう、そうそうそう、ので割とコードをこう押さえ方を変えたりするので、違う楽器がいるぞみたいな、二人いるんだぞみたいなのを出すために、あまり同じストローク同じコードでは、運指では弾かないように、なるほど、心がけてます。ハイコードをじゃあちょっと、そうですね、ハイの方でちょっとやってみようかなと思います。チャーから離れたいなって思ってるんですよ、このちょっとハイコードいって。なるほど、いいですね。なんかこう切るような感じできるかな。って言いたいんですけど、いいんじゃないでしょうか。感想が入って、で、落ちサビのところ、ここはアルペジオ、そうですね、アルペジオ入れたり、ダウンストロークだったり、静かにした方がいいなって思ってるんですけど、自分はこの前あのマリーゴールドでやった時みたいに、これでもいいですか。いいと思います。茶を入れてもいいんだ、また茶入れてっていくか、もしくは、最後の大盛り上がりで茶にするために、今弾いてたような柔らかストロークでもいいかもしれないです。茶なし柔らかストローク、で一番最後に盛り上げていきたいので、今すぐここら辺からこう本当にゆるくクレシェンドみたいな感じで音がどんどん大きくなってくると思います。日曜日なりの死者、シャララは、はい、シャララは一緒ですか。これね、シャララのチャンスが1、2、3、3回あるじゃないですか、全部が全部同じだったらなんか物足りないなって思うので、ハモリも入れられたら面白いなと思って。ハモリ、そう、なんかいいですね。最初結構お腹いっぱいじゃないですか、このメロディーもなんか違うし、掛け合ってるしって、なのでここはフラットに2人でユニゾンで歌って、でこの2回目のシャララから、なんかあれハモってるみたいな感じで、さりげなく私がさりげなくその上のメロディーを歌うっていうのでやっていこうかな。日曜日によりの車でハモリを入れます。わあ、すごい、ここもハモってもらえるんだ、いいですね。なんかね、ハモりやすいメロディーだと全部に入れなくなっちゃうんですけど、ずっとハモってる。
しいけど聞いてる人お腹いっぱいになっちゃうじゃないですか。だからバランスは大事だなっていうのは、ね、引き算ですね、その辺は。さ、一番最後のこの回し、うん、C からいこうかな、はい、シャラダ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 、すみません、すみません、いきますね、ワン、ツー、スリー、シャララダシャラダダダ、日曜日よりのしシャどうでしょう、いいですね、いいですね、覚えてられるかな、やってみますか、イエーイ、じゃあ吉野さんとレンでお送りする日曜日のやりのしゃ、はい、日曜日でどうだったか日曜日よりの使者、はい、行ってみたいと思います。このままどこか遠くを連れてってくれないか、君は君こそは日曜日よりの使者、シャララI'm not.
しかもめっちゃ楽しいですね。楽しい、そうそうそう、やっぱ2人ってこう、なんて言うんだろうな、いろいろなんか組み替えたりとかする時間も込みで、やっぱり2人では楽しいし、魅力が詰まってるなと思うので、めちゃくちゃ楽しかったです、うんうん、よかった、私も楽しかったです、ありがとうございます。今日のゲストは、はい、クレーシング花城佳乃さんでした。ありがとうございました。お呼びいただきありがとうございました。またぜひよろしくお願いします。っていう感じで、はい、サムネだけ撮っていいですか。あ、撮りましょう。このままスクショでやりますので、はい、どういう感じがいいかな。まあでも切り抜きで使うかもしれないんですけど、一応、うん、はいはい、こんなんでいいかな。こんなんでいいかな。近づきますか。あ、その、あの、カメラに。